チェケラドンとジョンです。今回はね、次のアップデートでね、ハードモードが実装されるということでね、実際にね、ハードモードでね、フレンドリーチャレンジを試してみました。まあ、ノーマルモードとハードモードでね、全く同じ攻めをしてみて、どう変わるのかとかをね、今回は見ていきたいと思います。早速やっていきましょう。まずはね、みんな気になるルートライダーラッシュをね、ちょっとやっていこうかなと思います。こちらノーマルモードですね。まあ、1分16秒ぐらいなんで、タイムあんま気にしたことなかったけど、自分のアタック。まあ、ルートライダーラッシュってやっぱ早いんだね。さあ、ここはね、ジャイアントアロー一戦で、インビジブルタワーを解除していきつつ、キング誘導と。そんなにプランニングしたわけではないんですけど、とりあえずノーマルとハードが同じプランニングで攻めれれば比較になるかなというような感じに攻めております。援軍とか出てきつつ、ここはオーバーグロータウンホールかけていく一般的な流れになって、キングの方にはジャンプを打ちつつって感じですね。で、スーパーバーバリアンとかもいろいろ入れてね、サイドカットいろいろ削っていくような形になっていくと。ノーマルモードなんでね、そんなに特に変わったようなこと、アップデー前と変わんないんで、なんか変なことは起こんなそうですけど、レイジ打って、これぐらいの火力だったよ、これぐらいの余力だったよっていうのを一旦ノーマルモードの余力としてね、見ていただければって感じですかね。なんかどうだろうね。正直な話もね、ちょっと最後の方にはしようかなっていうところと、ハードモードもう一回ね、見てね、どう思ったかとかをね、感じれたところをね、言えればなと思うんですけど。これは普通にノーマルモードなので、って感じなんですけど、次行きます。続きまして、ハードモードと、僕自身がね、ほとんど、ルートライダーラッシュに慣れてないっていうところはあるんですけど、タイム的にはほぼ変わんないですね。2秒ぐらい遅くなったかな。でもなんか、容量の問題で、誤差に近いかなって感じ。ジャイアントアローぶっ飛ばして、さっきと同じですね、もちろん。同じ誘導をしていきます。東海弊社流しの一機のレイジトーム。若干レイジの位置とか、ユニットの動き方を見てね、その辺の呪文の動かし方っていうのは当然変えていくような形になってて、援軍には当然ポイズン打って、両サイドウォールブレーカー入れて、スーパーバーバリアン入れてというところも全く変わらない形ですね。ちょっと援軍のアイゴルの位置が変わったかなって感じなんですけど、誤差ですね。スーパーバーバリアン裏から入れて、先ほど同様ロイヤルチャンピオンと、中身のバルキリーとか、あの辺が合流して、ストライカーも混ぜつつ、レイジで処理をして、タウンホールの方は上側クイーンとかで処理をして、キングもジャイアントガントレートぶっ飛ばしながら、ジャンプに乗って走ってくると。変わんないんですよね。プランとかね、やり方の問題あると思うんですけど、むしろ2回目になって慣れてしまったせいで余力が出てしまうというね。これハードモードって言わなきゃ誰にもバレなかったんじゃないかな。続けてね、僕が一番やってる編成、僕のね、普段の編成をね、やっていけばね、さすがに、何か思うことあるんじゃないかなと思ってね、クイヒールートライダー、これもう編成まで丸々一緒です。ユニットの配分まで全て一緒の、いつもの僕の編成でやってます。こちらね、ノーマルモードですね。キング、ガントレットを使って、今回内側に入って、クイーンの方もね、ギリギリまでコントロール。クイヒー系とかね、さすがに HP コントロール結構変わってくるんじゃないのとか、ね、なんか、その辺見れるところあるんじゃないかなと思ったんですけど、ノーマルモードの1回ね、こちらリプレイ見て、流れをみんなでおさらいというか、そんな感じで見ていきましょう。東海弊社流しのルートライダー、ディガホグみたいな展開ですね。この展開作るときにやっぱオーバーグロって強いんですよ。タウンホール隠すんですよ、クイヒールートライダーでも。これ結構強くて、今ちょっとレジェンドやってないんだけど、レジェンド時代もね、このタウンホール隠すクイヒールートライダーっていうのをね、めちゃめちゃ対応してました。やっぱタウンホール隠すの強いんだよね。たとえクイヒーであってもね、ルートライダーであることには変わりないので。ただ、そもそものルートライダーの弱体化もあって攻撃力が、この辺ね、呪文がないのでやっぱ進みが悪いんですよね。こっちの方がどっちかっていうと体感感じてる。呪文があんまり、今回はクイヒーも合流したことで、こういうレイジの打ち方にはなってますけど、割と理想的な動き方はしてくれてるかな。援軍に関してもいつもの僕の援軍スーパードラゴンが入っております。援軍のスパドラ強いから。で、ぐるぐる回ってっていう形ですかね。
まあ、レイジ打って、まあ、ぐるっと行きまして、まあ、ルートライダーが穴を開けてくれたので、タウンホールにクイーンが使われるような形になっていって、まあ、ブロックもあるんですけど、フリーズ打って、まあ、呪文も余ってるんでね、打つとこもないのでって感じで、ロイちゃん能力解放して、まあ、レジェンドチックなアタックですね。まあ、とりあえず攻めるかって感じだったので、プランニングって感じではないです。さあ、ハードモード行きましょう。これがどれほど変わるのか、なぜかタイムの方は短くなってる状況ですね。まあ、ぶっちゃけね、同じ配置2回攻めたらちょっと容量掴んじゃうっていうのもあるんですけど、まあ、それもね、まあ、さておき、まあ、ハードモードって肩書きがあるんだからね、まあ、それぐらい許してよって感じなんですけど。ちょっとね、ここね、キングがね、めちゃめちゃいいガントレット打ったので、内側の施設も消えたことによってね、左サイドに流れていきます。これでちょっとキングのね、動きが変わっていきましたが、ハードモードのキングこれ見て、ちょっと、モノリスとかに打たれて、ガントレットではあるものの結構 HP 減ってますよね。多分、キングの HP の減りは、さすがに、今までよりは、多いんじゃないかな。キングの HP がもちろん落ちてるっていうところと、モノリスの攻撃力が上がってるっていうところで、まあ、もともと HP の高いユニット、バーバリアンキングっていうところが一番わかりやすく差が出るところかなって感じですかね。まあ、クイーンの動きも、まあ、さっきとちょっと変わっていくっていうところですかね。で、一気のトーンもかけていきます。まあ、援軍もね、被って、ちょっと火力も高くなってるところ、まあ、食い火の方がなんとかなりそうなので、まあ、レイジさえかかってれば、ハードモードとはいえ、耐えられそうですかね。まあ、オーバーグロー。これ、まあ、投石拡散来てよかったかなーって、まあ、攻めながら思ってたんですけど、でも、ここかけないようにこっちかけるとすると、こっちのマルチもかかっちゃうし、難しいなと思って、まあ、いっかと思って消しましたね。玉が入った。わからんな。なんとなくね、食い火ちょっと怖いなーとか思いながら攻めてはいるんですけど、HP 管理とか、気持ちちょっと早くなってるかな。確かにクイーンちょっと HP 管理がみたいな感じではあるんですけどね。ロイヤルチャンピオン最後走ってまいりまして、回収入れて。まあでも余力で言ったらさっきより圧倒的に減ってるんですよね。まあハードモードの片鱗が若干見えたかなって感じ。そして最後ね、まあ、昨日のね、世界大会予選の配信の時にね、ちょっとリクエスト募ったんですけど、まあ、スーパーホグのリプレイが見たいっていうところだったのでね、まあ、スーパーホグを今回はやってみました。まあ僕がスーパーホグやるなら食い火かなって感じなのと、まあそもそもスーパーホグはね、まあラッシュで使うっていうのも当然あるんだけど、今の環境スケイン部とかね、そういうのあんまないんで、まあ、食い火が一番合わせるとしてはいいのかなってところでね、スーパーホグ採用は食い火で合わせてきました。まあ、で、この配置は適当になんか、配置リストがあるんだけど、数字があって、押した数字で出てきたのがこれだったんで、まあこれで考えるかって感じで、まあランチャー刺さるかなって感じなので、ランチャー採用を軸に組み立ててますね、これは。ランチャーをタウンホールにぶつけていく感じです。で、ランチャーの中身で取るって感じかな。で、インビジブルターンも削りつつ、移動させて、まあ、タウンホールが孤立してるのでそこを取るっていうようなイメージですね。で、ここ。まあ、ちょっとね、後で見てもらえれば、ここら辺はね、ハードモードでちょっと変わるんじゃないかなっていうところ。ここボムタワーとかね、シングル IT とかこれがね、ランチャーちょっと角度左側からかけてあげることで、結構ダメージ入るんじゃないかなっていうところで、まあ、スーパーホグの方も第1クロス当てつつ、まあ、一気のレイジホグトームをキング合わせて打っていきます。まあ、イエティの方でこうやってね、タウンホールの方。で、クイヒの方もね、結構ギリギリのところなんだけど、レイジー。まあ、この辺もちょっとね、後で変わるところ、HP ぐっと持ってかれたところちょっと見ていきましょうね。で、スーパーホグ編成はね、ルートライダーと違って通常ホグを後ろから差し込むみたいなことがこうやってできるので、手の届かないところにね、差し込んでいきましょう。クイーンの方もよく使って、フリーズも余って、まあノーマルモードなんでね。まあ、とりあえずやりたいような全開にはなったかなって一満足の全開ではありましたが、まあ、ハードモードになってこれがどれほど変わるのかっていうのを見ていきましょう。はい。まあ、割とプラン通りかな。ただね、今日はこれで終わろうかなと思ってるので、ハードモードラストアタックになります。
ぶっちゃけの感想ね、言うとね、そんなに変わらんかな。言うてハードモードって、言うほどかーぐらいの、むしろこれぐらいが量調整みたいな。これバランスいいけどね。ハードモードっていうよりはバランスいいけどねっていう。なんか、ノーマルをこれぐらいにしてもらっても別に構いませんけど、みたいな感覚を僕は受けましたけど、どうなんでしょうね。プロシーンで使われるってなるとね、まあ当然、上手い人たちがみんな攻めてくる感じにはなってくるので、まあ、結果的にね、ユニット残った量とか減ってはいるので、確かに、さっきのね、2本目のやつとか見ても、影響は多分あるんだろうけど、ぐらいな感じ。こっちちょっとね、ウッドランチャーの角度ね、対地クロスもかかるようにしたら、ちょっと逆にシングル相手にかかんなくなっちゃったよって感じで。まあ、ランチャーの角度難しいですね。で、クイーンのところこれ。レイジもかけてあることで、まあ、ちょっと早めにかけたんで、なんとか耐えてくれましたと。で、一気のキングレイジホグトーム。こちらも合わせてやっていきます。で、まあシングルも残ってるの見えてるので、イエティをタウンホールに向けてレイジ発進。クイーンの方はね、ここ、まあなんか耐えちゃってるんですよね。まあかなりいいタイミングでレイジも差し込んだりとか、まあ2回目補正も入ってたりするかな、これに関してはぶっちゃけ。ただこのエアスイかかって厳しいところ、ここの辺はね、クロークを咲かされてしまうと、さすがに差が出ましたね。さっきはね、クローク余って乗り越えられてたんですけど、まあ、呪文も咲かなかった。これね、見えてたんだけど打たなかったんだよね、今のクイーン。これさすがに違いが出るかなと思ったんで、まあ、延命するよりちょっとギリギリまで引きつけてクローク出るかどうか見たろうぐらいのあれだったって感じですかね。まあ、2回目補正もあって呪文がもっと余ってしまうという形。ユニットの残りもそんなに変わんないかな。どうですかね。はい、というわけでね、やってみたんですけど、いかがでしょうか。いや、正直、わからん。なんか、プラン通り行ったら多分、普通にそのまま全開取れますね。全く変わらず。で、なんだろうな。プラン通り行かなかったところで、まあ、ようやくノーマルモードとの差が生まれてくるのかなって感じではあるんですけど、こういうのってね、多分ね、ミスプレイを見せた方がいいと思うんですけど、ミスなかったんですよ。申し訳ない。まあ、そこに関してはね、申し訳ないなと思うんですけども、まあ、それを差し引いてもね、怯えるほど、あれではないですね。まあ、ハードモードってね、まあ、名前からして結構ビビっちゃうところはあるかもしれないんですけど、言うても今まで通り、プラン通り取れてる方は問題なく前回は取れるかなっていうところで、まあ、若干キングはさすがに HP も高かったので、火力高いところは、まあ減ってくれてるかなって感じはあったかな。まあ、特にモノリスとかがね、ダメージも上がってるっていうところで、まあ、それぐらいはさすがに差を感じさせてくださいよって感じですね。これあれだったかな、ノーマルモードとハードモード、隠してみんなに当ててもらうとか、ドッキリやっても面白かったかもね。クイズこれノーマルハードどっちでしょうとかやっても、面白かったかもしんないね。わかんないんじゃないかな、見てる人、これ言われなきゃ。まあ、やってみたら多少はね、まあ、実は今のやつとかね、入りの食い火の HP のところは若干、ちょっと大丈夫かなみたいな。少しだけね、多分ノーマルより減ってる感覚は僕はあった。多分そんなに変わってないと思うんだけど。まあそれに合わせてね、ちょっと早めのレイジをね、1本目よりも早めのレイジっていうのが、こことここでね、1、2本目にかけられてるんですよね。まあ、そう。だから対応してあげれば全然対応できると。まあ、当然もっと火力の高いところにね、形の悪い当たり方をしたら厳しくなると思うんですけど、そんなのノーマルモードでも一緒なんで、なんか気づいたこととかね、なんかあればコメントいただければ嬉しいです。昨日からの総括だとね、ちょっと見習い大工も、まあ微妙って感じだし、ハードモードもね、まあ振り切ってる感覚はないかなって感じなので、そんなに環境的には変わんないような気はしてますね。はい。というわけでね、今日はこんな感じで終わりたいと思います。まあでもノーマルモードやるよりはハードモードの方がね、まあ楽しいとか、防衛もね、取りやすいとかになると思うんで、そんな感じで終わりたいかなと思います。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。